こんにちは。ウプ主のディスコと。皆さん、こんにちは。青月カンナです。さて、今回の動画なのですが、私のチャンネルで時々動画にする撮影機材関連のお話をさせていただこうと思っておりまして。要するに、カメラとかの話ってことですかね？まあ簡単に言うとそういうことっすね。どちらかというと使用の目的から考えると GoPro とかに近い話になるかと思いますが。皆様、キャノンさんから販売されております、パワーショット V10 というカメラをご存知でしょうか？あ、なんかこれ販売時かな？にネットニュースとかで見た気がしますね。まあこれがアクションカムなのかコンデジなのか呼び方の問題はあると思いますが、メーカーさんがコンデジとしているので今回はコンデジでいきますが、こちらの商品は、2023年の6月、ちょうど1年前にキャノンさんより販売された、ポケットサイズで手軽に持ち歩いて使えることを重視した。ブログ用コンデジ、要するに動画に特化して使う前提のコンデジってわけですね。ってと比べてもかなり小さいっしょ。確かに見た感じ全体的な大きさは、スマホより、だいぶコンパクトに見えますね。ただ、さすがキャノンさんという感じなんですが、このコンパクトボディでなんとセンサーが1インチなんですよね。1インチセンサーって大きいんでしたっけ？一般的なスマホのカメラのセンサーサイズが 2.3 分の1サイズなので、それに比べ面積でいうと約4倍ほどの大きさを持つセンサーになっています。スマホでも一部上位機種、最近だと大きく話題になったシャオミさんの14ウルトラは、メインの広角センサーが1インチセンサーですね。なるほど。スマホの最上位機種クラスの大きさのセンサーを搭載してるわけですね。そうなんです。そしてサイズで 19mm の広角撮影、大口径マイク、4K 動画対応と、めちゃめちゃ機能が詰め込まれてお値段。現在の動画編集時点で5万円弱と、かなり魅力的なんですよね。これから動画投稿に入門したい人にも手が出しやすい価格。ほ、GoPro の最新機種とほぼ同じって感じですね。そうなんですよ。それでいて GoPro はセンサーサイズが 1.9 分の1サイズなので、センサーの性能は圧倒的にパワーショット V10 のが高いっていう感じなんです。一応アクションカムにはインスタ360 Ace Pro っていう機種が、ほぼ1インチのセンサーサイズで出てるんですが、これは価格がだいぶ上がるんで。このパワーショット V10 は個人的に今一番コスパよく購入できる1インチセンサー搭載カメラ、動画機、と言えるんじゃないかと思うんですよね。なるほど。大体のこの商品の強みは、わかりました。ね、投稿者さんはこれが欲しいと？まあ欲しくないと言えば嘘になるんですが、今段階だと試してみたい。って感じなんですよね。っていうのも、私秋葉散策で毎回 GoPro を持っていくんですが、それが手軽にセンサーサイズをアップしたカメラにできたらいいなーって感じで、まずは試してみないと決められない状態でしたので。今回は、購入ではなくレンタルでこちらの製品をまず試してみようかと。お借りしたのはレンティオというサイトで、価格は5780円。借りた期間は6日間なので1日あたり960円で借りられました。かなりお手頃価格じゃないかな？まずはレンタルで試してみるとは、衝動買いタイプの投稿者さんにしては珍しい。いやー、今年でかい買い物が続いて割とリアルに懐が寂しくて、ちゃんと欲しいと思ってから買おうと思いまして。で、実は私この手のレンタルサービスの利用は2回目でして、以前買った S5 Mark II も、数日間レンタルで使ってみた後に買ったんですよね。これ、動画投稿をしていない人でも開封時は写真とか録画をおすすめします。どうやって梱包されていたか、入っていたものの過不足はないかを記録した方がいいっぽい。まあ今回はかなりシンプルな内容物なんですが、レンタルの使い方の紙と、本体やケーブルなどが全て入ったポーチ？ケース？が一つ。あとは変装用の箱を閉じるためのシールだけって感じでしたね。最後はコンビニから投函すればいいのでマジで借りるのも返すのも楽ちん。超便利な世の中だ。では、パワーショット V10 のポーチの内容物に関してなのですが、これは純正のポーチなんかな？本体と、あとは充電器、充電ケーブルという非常にシンプルな感じでしたね。で、レンタル品ですが本体はかなり綺麗。ただ、写真から予想してたよりも本体サイズは若干大きい印象ですね。ハンディサイズではありますね。思ったよりも一回りか二回りぐらいは大きかったですけど、ただそれでも、まあ手のひらサイズだから、携帯性は悪くないですね。結構質感はいいですね、やっぱり。デザインもかっこいいし。基本的には樹脂パーツ多めのボディではありますが、質感も良く節々の作りもしっかりしてるのはさすがキャノンさんの製品ですね。本体を立たせるスタンドが内蔵されてるのも面白いですね。
あとはインスタのエースプロと同じくチルト液晶になっているので、自撮りをかなり強く意識されて設計されてる感じですよね。ただ、これはバッテリーやセンサーサイズの問題でしょうがない部分なのかもしれませんが、筐体のサイズは GoPro に比べるとやはり大きい。まあそもそものコンセプトがアクションカムではなくコンデジとなっているところからも、サイズで戦おうとしていないと言った方がいいかもしれませんが。ちなみにディスプレイのサイズはほぼ同じくらいですかね。では、改めて本体のボタンや端子の紹介になりますが、まず正面にはカメラと赤い丸がついた大きなボタン。これはシャッターボタンですね。動画モードでは記録の開始と停止、写真モードではシャッターとして機能します。チルトと組み合わせて簡単に自撮りができる感じ。次に背面ですがキャノンさんが作ってるだけあって一眼とかの使い勝手にかなり近いですね。物理ボタンでいろいろ操作ができる作りになってます。GoPro は逆にタッチ操作のみですよね。そうですね。ここは好き嫌いあるとは思いますが、私は物理ボタンが好き。なので、触ってみても思いますがこのキャノンさんの使い勝手はかなり好きですね。右側面に行って、これも個人的には嬉しいマイク端子。あとはサイズ的にマイクロ HDMI かな？映像出力もついてるんですね。マイク端子とか映像出力があるあたりからも、アクションカムではなくコンデジだという感じがしますね。そして逆側面はシンプルに USB-C 端子が一つ。充電とか転送とかで使える端子ですね。時代は USB-C ですよね。そして上側なんですが、これが本機の大きな売りの一つで、かなり大口径のマイクがここについてます。ほ、いい音で撮れるっていうのも意識されてるんですね。マイクって結構重要で、私が感じていた GoPro の欠点の一つが音だったんですよね。本体だけだと外部マイクもさせないし、GoPro のマイクも、悪くはないけど決していい音というわけでもないので、これ一個で声も全部収録できるならかなり強いと思います。で、本体底部には三脚用のネジと SD カードスロットがありまして、SD カードはマイクロを利用する感じですね。ここはアクションカムっぽい。で、電源を入れてメニューを操作してみましたがレスポンスも良好。サクサク動くしストレスはなさそうな感じですね。で、今回個人的にこの機種で気になっていた使い方が大きく二つ。まずはいつもの三脚に固定して、普段のカメラとして使う方法。次に、秋葉散策などで GoPro で実際に利用していますが、リュックサックにクリップマウントで固定してアクションカム風に使う方法。これは実際に今回の秋葉散策で撮影テストを行ったので、その結果をお見せしていこうと思います。ただ、その上で事前情報ですが、この機種手ブレ補正を有効にすると結構画角が狭くなるんですよね。なんかズームしたみたいな映像になりますね。手ブレ補正は切り、入り、強の3種類があり、この効き具合もテストしてみたので後でお見せいたしますね。で、すみません若干ボケてて見づらいですが動画の解像度設定に関しては、最大で 4K の 30p での撮影が可能です。フル HD ならもちろん 60p が可能。また、ビットレートは標準と軽量が選べたのですが、これ、調べてびっくりしたんですが、なんとフル HD の 60p、標準だと。なんとビットレートが 60Mbps もあるんですよ。でかくね。軽量にしたとしてもフル HD60p で 35Mbps。なんでこんな高ビットレートなんだろ。私28とかで十分なんだけども。プロユースを意識してる、とか？ん、まあとにかくファイルサイズがでかくなるんで、希望としてはもっとビットレートを絞って使いたいなぁと思いましたね。ちなみに今回は、どうせ私の動画は YouTube に上がるときに 20Mbps くらいで再圧縮がかかるんで、軽量モード、フル HD の 60p で撮影してます。あとは ISO に関してですが、最大で6400まで使えるみたい。まあある程度くらいところでも撮影はできそうな感じっすね。あとは ND フィルターが使えるのは屋外撮影の時に便利かもしれませんね。明るすぎる時とかに使う感じ。ただですね、これ私が見つけられてないだけだったらコメントで指摘していただきたいんですが、どうしても許せないポイントが一個あって、それが録画時に音が鳴らないんすよ。これ結構怖くて、例えば一眼とかでも動画の録画時には、こんな感じでピッピピッピ鳴ったり、GoPro では自分で音のオンオフを設定できますが、記録時と停止時にピッピピッピ鳴るんですよね。これ、実は秋葉散策とかみたいな時にはかなり重要で、今録画ができてるのか否かが画面を見ないとわからなくなるんですよ。
特にクリップマウントに固定してると、どこかにぶつかって間違えて録画が止まったりした時に音が鳴ってくれないと困る。確かに録画できてると思ってたら、ってのが一番怖いですね。一応録画時には画面が赤い枠取りにはなるんですが、音は鳴るようにしてほしいんすよね。オンラインマニュアルを見ても、この電子音っていう項目で操作音の切り替えができる、と書いてあったんですが、肝心なその項目の中に録画音がない。シャッターを取ってのを上げてもオンはならずでした。まあこれ、私が設定を全部細かく見ていないんで、実はできるよ。っていう場合は教えてもらいたいっす。で次、本体重量に関してですが、約 200g ってことで、私が持ってる GoPro Hero 12の約 150g から 50g のアップ。このサイズ感での 50g は結構違いそう。まあでもその分三脚パーツが内蔵だったり、バッテリーが大容量だったりするんで、重さを取るか機能を取るかって感じすかね。では、長らくお待たせしてすみません。ここからは実際に撮影した映像を比較していきたいと思います。まずはマイクの音と手持ち撮影時のブレを見るために、部屋にて手持ちで喋りながら撮影を行いました。テストはこんな感じ。はい、どうもこんにちは、ディスコです。現在は GoPro Hero 12で手持ち撮影をしております。ハイパースムースをオンにして撮影してます。手ブレの方はいかがでしょうか。あとは、今マイクもですね、GoPro Hero 12のマイクで録音してます。マイクはですね、向こう側、被写体側を向いているので若干声が小さくなるかなと思いますが、いかがでしょうか。はい、どうもこんにちは、ディスコです。現在はパワーショット V10 で動画を撮影しております。手持ちで手ブレ補正は入りにして撮影をしております。この上にですね、手ブレ補正強というのもあるので、この後試してみようと思います。マイクも現在、パワーショット V10 のマイクで録音してます。マイクが上を向いているので、比較的クリアな音が取れてるんじゃないかと思いますが、いかがでしょうか。はい、ではここからは実際に撮れた映像を見ていきます。はい、どうもこんにちは、ディスコです。現在は GoPro Hero 12で手持ち撮影をしております。ハイパースムースをオンにして撮影してます。手ブレの方はいかがでしょうか。あとは、今マイクもですね、GoPro Hero 12のマイクで録音してます。マイクはですね、向こう側、被写体側を向いているので若干声が小さくなるかなと思いますが、いかがでしょうか。はい、どうもこんにちは、ディスコです。現在はパワーショット V10 で撮影を行っております。手ブレ補正設定は入りにして、今手持ち撮影を行ってます。で、マイクもですね、パワーショット V10 のマイクで録音をしてます。パワーショット V10 のマイクは上部についているので、比較的声がクリアに聞こえてるんじゃないかなと思うんですが、GoPro と比較して音質の方はいかがでしょうか。はい、どうもこんにちは、ディスコです。現在、パワーショット V10 で手ブレ補正を強にして録画をしております。ですね、手ブレ補正を強にすると画角が急に結構狭くなるような感じになってますね。ただその分、プレビューの画面だとほぼ揺れがないような状態になってるんですけど、映像の変化としてはいかがでしょうか。ほぼ同じ位置から撮って、手ブレ補正入りと手ブレ補正強で映像を見比べていけたらと思ってます。はい、ということで手持ちテスト3種類でしたが、いかがでしたでしょうか。映像、音声、手ブレの3つで考えていけたらと思うのですが、まず、映像に関して3つの中で最も明るく撮影できたのは GoPro でした。ただ、ほぼ同じ位置から撮影して、GoPro は手前にピントが合わず。一方で、パワーショットの映像はピントがしっかり来ていますが、自動設定で GoPro に比べると色味なども薄めな映像ですね。ただ、これは好みでしょう。GoPro の方が補正が入った絵って感じで、パワーショットの方がよりカメラっぽい絵って感じでしょうか。どっちにも良さがありますが、最短撮影距離は確実にパワーショットの方が有利っぽいですね。では次に音なんですが。はい、どうもこんにちは、ディスコです。現在は GoPro Hero 12で手持ち撮影をしております。はい、どうもこんにちは、ディスコです。現在はパワーショット V10 で撮影を行っております。すみません、これも好みがあるのかもしれませんが、私はパワーショットの圧勝かなって感じがします。ってのも、ペイントの雑な絵ですみませんね。GoPro って、マイクが正面にあるんです。なので、裏から喋ってるこの状況だとそもそもちゃんと録音ができないんすよ。それに比べ、あくまでイメージ図ですが、パワーショット V10 は上部に大口径のマイクがついてるんで、無指向性みたいな感じで録画ができるんですよね。自分が正面にいるなら、GoPro のマイクでもいいですが、手持ちで裏から喋りかけるなら、圧倒的に、パワーショットに利点があるわけですね。要するにそういうことっすね。で最後に手ブレ補正ですが、これは後ほど秋葉での検証でもお見せしますが、手持ちの段階では圧倒的に GoPro の方が好き。
左が GoPro、右が今回の V10 の映像ですが、GoPro は割と滑らかに移動していくんですが、V10 はカクカクした手ブレ補正って感じ。なんか、ギリギリまで画角を維持してそれを超えたら一気にカクンと動く、みたいな挙動なんですよね。ってことで、とりあえずまずは手持ちでのテストでした。では次のテスト。いつも S5 Mark II を置いている三脚の122台を固定し、固定した状態での動画撮影を試してみたいと思います。ある意味、最も投稿者さんが使ってる環境での撮影ってことですよね。そういうことですね。では流していきます。はい、さっきと全く同じように、どちらのカメラもホワイトバランスや ISO はオートに設定してほぼ同じ位置から撮影を行いました。で、こうやって改めて設置して撮影し比べてみると感じますが、画角は圧倒的に GoPro の方が広角で撮影できますね。GoPro はリニア設定でこの広さなので、もっと広角にすることもできますが、そうすると映像が歪むんで普段はこのリニアで使ってます。あとは、やっぱり、色に関しては、GoPro の方が明るい感じですね。そうですね。これは手動でホワイトバランスをいじれば変わるものですが、自動の場合パワーショット V10 の映像は私の環境だと黄色っぽい感じがします。ただ、その分これは元の撮影データを見ての判断ですが、解像感や黒い部分のノイズのなさはパワーショットの方が綺麗な映像に感じます。総じて、手軽に使いたいなら GoPro。自分の環境に合わせて細かく設定とかをしてあげて使うなら綺麗に撮れるのはパワーショット V10。って感じですかね。まあ、その辺も含めて、コンデジっぽいっていう言葉だと語弊があるかもですが、カメラとしてのいじりがいがある感じですかね。ですね。固定で使うなら割と普段の YouTube 用動画の撮影にも使えるんじゃないかと思ってるんですよね。固定なら。なんか含みのある言い方？まあ、これは事前レビューでも結構言われていたんである程度覚悟はしていたんですが、この後手ブレ補正のテストをしますが、手持ちは、かなりきついっすよ。で、一応環境ですがさっきお見せした写真の通りで、どちらもクリップマウントにて背負っているリュックサックにかませてます。まずは V10 の手ブレ補正設定を意味して撮影しました。ただ、先に注意しておきますが右側の映像めっちゃ揺れるんで注意。もうね、この撮影で出てきた映像をこの後喫茶店で PC に取り込んでわかりましたよ。あ、これやっぱアクションカムじゃないんだなって。というか、これでわかりましたけど、GoPro のハイパースムーズってめっちゃすごいんですね。めちゃめちゃすごいっすよ。GoPro 使うのもわかるでしょ？で、まあ V10 の方もいから強しにすれば変わるんじゃないかと思うんですが、画角を犠牲に一番強い手ブレ補正状態にして、この感じですね。正直、今日だとしても今後秋葉散策で使うのは厳しいと思います。なんか、わざわざ画角を狭くした割には、あんまり変わらないような。まあこれクリップマウントだからってのもあるんですが、GoPro はクリップマウントだとしてもこの安定感ですからね。ちなみに、ちょっと装備を変えて、こんな感じで手持ち撮影に切り替えてみました。撮影時にはなるべく肘から先を固定して腕をジンバルみたいにしてみました。で、まあこれでようやく揺れてるなーくらいになりましたかね。とはいえ、普段の動画でこんだけ揺れてたら酔う人はいそうなレベル。一応ですが、手ブレ補正が入ってこれですよね。そうですね。公式サイトだと手に持って自撮りをしてるような参考画像がありましたが、歩きながらだと相当厳しいと言えると思います。なんか予想以上に固定用カメラって感じなんですかね。ですね。で、ここまでのテストを受けてなんですけど、こういう使い方になるんかなっていうので、俯瞰撮影とかいいんじゃないかと感じました。チルト液晶のメリットも活かせるし。確かに、これは良い使い方ですね。ただ、まあもう動画編集段階では返却を済ませてしまったんですが、最終的に買うかどうかっていう判断で言うと、手ブレ補正がネックで買わないかな。まあ、今から、動画撮影用の環境を一から作るっていう人にはいいかもしれませんが、投稿者さんは固定用のカメラは持ってますもんね。そうですね。なんで、すっごい惜しいんですよねこれ。5万円を切った価格で1インチセンサーの動画に特化したカメラを手に入れられるってのは超魅力的で。しかも外部マイクとか USB-C 充電対応とか、何よりそのままでも使えるような大口径マイク搭載ってのはすっげーいいなーって思います。なので、今からスマホからのステップアップや動画デビューで撮影機材が欲しいっていう場合には、固定で使うならおすすめできると言えそう。まあ、画質とかに問題があるわけではないですからね。あ、あと最後にこれは購入を考えてる人向けの情報になるとは思いますが、長時間撮影時の熱停止に関して、あくまで今回私はフル HD の環境ですが、
秋葉の超炎天下で、1時間ほど連続撮影をして特に問題はなかったですね。ただ、他のレビュー記事とかを見ると 4K 撮影だと熱問題が出るっぽい。 4K を期待して買うなら、熱に注意って感じでしょうか。ですかね。まあでも本気で 4K やる人はもうちょい上のグレードの機材を買うような気もせんでもないかなと思ったり。と、余談はこの辺にしておきまして。以上で今回のパワーショット V10 のレビュー動画を終わろうと思います。個人的にはコンセプトとか価格はすっごいいいなと思ったんで、様々な機能が強化された後継機が出たらまた試してみたいな、と感じましたね。数年後には GoPro も買い替えの時期が来るだろうし。ということで、今回の動画はこの辺で。カンナちゃんよろしくね。はい。皆様ご視聴誠にありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録もお願いします。ではまた、次回の動画でお会いしましょう。それでは。